はい、どうもこんにちは、先生です。今日は普通にトラゲやっていきたいと思います。この試合は相手が最初に何も出してこなかったので、とりあえず後ろにバルキリーを離して、時間差でユーノとバレルで攻めています。で、左側はミニペッカー出されているので、スケルトン部隊どうせ右側に使えないので、使っていきます。で、ここで相手にエルビズ出されたんですけど、エルビズに何か出すと、右側のメガナイトがもうどうしようもないことになるので、エルザイはシャアのシム、許容して右側のメガナイトを完封します。で、相手がここでバレルを出すぐらいなんか大変そうだなっていう感じにはなってるんで、多分引く受けが少ないかなっていう、デッキの読みになるわけですよ。なんで両サイドに振っていきます。で、思った通り相手陸受けが多分いなかったので、しっかりと右側のユーノを刺さりつつ、バルキリーもちょっとだけ殴れるっていう結果になっていきましたね。で、これ左側、プリンスを出すことによってキング起動させてもらって、相手バレル持ってるってことは分かっていたんで、相手のバレルがね、刺さりにくくなっていきます。左側バレルとミガナイトが攻めているんですけど、スケルトン部隊出していくことでバレルを完封していきます。で、結構この試合、両サイドを同時に何かで振っていくっていうのをやってるんですけど、こうやって陸受けが少ない相手の時は、もう両サイドに何かを出すことによって、だいぶね、相手の処理能力を超えることができると思います。で、左側、相手のこの攻めに対してもスケルトン部隊使っていっていいんで、スケルトン部隊でどんどん防衛していきます。スケルトン部隊出してね、もしウッドロック転がされたら、それはそれで自分のバレルが刺されるチャンスでもあるので、全然ありかなとは思ってます。で、これで両サイド攻めたことによって2本折れているんで、もう、左側のバレルにロケット撃つとかやっても全然勝てるような状態になっています。この試合結構うまくいったんですけど、両サイド振ると普通にうまく処理されることもあるんで、そこだけ気をつけて